もう夏も終わりですね。はい、どうも、ジャビカッコショウカッコドジです。今回はね、夏最後ということでね、まだ半分ぐらいあるんだけどね。今日はね、夏っぽいかな。夏といえばね、オレンジですのでね、こちらです。オレンジジュース。オレンジジュース美味しいんですよ。これね、カルピスだけどね。甘い。このね、カルピスをね、このカルピスを水に入れたらどうなるのかっていう。ちょっと想像つくけどね。そんな困難をね、ちょっと置いといてね、ちょっと最後に一口ということで、ちょっと飲んでおきます。では、水を入れていきます。はい、持ってきました。というわけでね、 ね、水をね、入れた結果ね、どうなるのかね、ちょっと飲んでみます。これあれだね。南アルプスの天然水に、オレンジ味が出たみたい。ちょっと濃くしたイロハスにもなんか似てますね。なんかちょっと甘いポカリとかアクエリっぽいですね。スポーツドリンクみたい。結果ね、水に入れても美味しいです。水に入れてね、あんまり入れすぎたらただの水になっちゃうからね。はい、ということでね、今日はね、ポンジュースに水を入れたらどうなるのかでした。それじゃ、また明後日お会いしましょう。バイバイ。